こんにちは。皆さん元気ですか？我が家の犬たちは今日も元気です。いつもご覧くださりありがとうございます。今日もね、我が家の犬たちの動画をアップしたいと思います。3頭が家でどんな生活を毎日してるのか、ぜひ楽しみながら最後までご覧くださいね。チャンネル登録もしてもらえたら嬉しいです。ぜひこれからも楽しい動画をアップしたいと思いますので、よろしくお願いします。